おはようございます。画家のギソです。今日はですね、後ろに見えております作品と言いたいとこなんですけど、申し訳ございません。こちらちょっと動画撮れておりません。これは個展の方に出品しますので、よかったら名古屋日動画廊さんの方に、お越しいただければと思います。で、今日はですね、こちらの作品をお見せしようと思います。これはもう作画動画として、板に描いたものですけども、2日で描いてます。約90分で書いております。1日目は1時間、そして間に5日間間を空けて、で、グレーズをして、描いていったという作品ですね。ちょっとレンブラント風に描いてみたという作品でございます。絵の具のですね、物質感とかを最大限に活かした作品となっておりますので、ぜひ楽しんで、油絵の具、なかなか思うようにいかんっていう人は、ぜひ参考に見られてみてはどうでしょうか。それでは、どうぞ。それでは解説をしていこうと思います。よろしくお願いいたします。これは本当2日で書いております。1日目の作業に関しては1時間。で、2日目は確か動画を撮ってるんで31分だったんで、もう1時間半、90分、1時間半っていうことかな。ということでございます。これはですね、板ですね。トランジション失敗したな。カクッとなってますね。すみません。カクカクなってしまってます。トランジションという機能があるんですけど、1画面から1画面に変わるとき、キュッと変えるように設定失敗してました。ごめんなさい。カクカクして申し訳ございません。これは板にですね、ジェッソ。白と黒のジェッソを塗っております。で、板はシナベニアというものですね。で、それで形は転写しました。ひなさんありがとうございます。スウェーデンのひなさんから同僚の方も大量に送られてきたんで、もういいですね。で、今回はちょっと軽めのリクエストがありましたので、レンブラント風に描いてみてくれということで、カクカクでなってごめんなさいね。レンブラント風に描いてみたという動画でございます。絵の具のインパスと厚く塗ってみて、それを1層目っていうのはアラプリマっていうんですけども、アラプリマという作業、1日目の作業、それで参考になりますし、2層目の、グレージングとかインパストとかっていうところとか書き込みとかっていうところも非常に参考になるかなというふうに思います。まず中間色のグレーに対して、転写をして、で、そこを輪郭をですね、アクリル絵の具で描きました。で、ここからずっと油絵です。で、今、暗いところ、中間色みたいなのの暗い色を置いて、で、そこからですね、色を塗っていくんですけど、形に対して一個一個塗り分けるっていうよりも、どちらかというと造形的にピシャッとかね、正面とか、スッとか、正面とかっていう風な気持ちを持って皆さんされてほしいんですね。何を言ってるか分かります。だから外の方までギュッといってるでしょ。ギュッと。こっから奥行けとかね、こっからペッとかっていけとかっていう風な気持ちでやっております。こういうのも耳もね、これはこういう耳ではなく、こういう耳で、多少こうなってても、ここまで直角にこちら向いてるわけではないですよね。何言いたいか分かります？だからちょっとこういうシャッと意識で後ろまでシャッと一回描いてあげるとか、そして壁かなんかがペッとせり立ってるぐらいの気持ちで、やってるんですね。何言いたいか分かりました？で、この辺っていうのはある程度正面向いてる形に関して、正面を向いていますっていうような雰囲気で絵の具を置いていくということをしておいております。ごめんなさいね。なんかほんと抽象的な言葉が多くなってしまってですね。で、この辺というのは絵の具を置いていってます。まずね、基本的には。シュッっていうのは滑らしてますけど、基本原則を置く。もうそれ大事です。もう、とにかく上達したい人は混色で置く。もうこれ、混色。で、これ、色見てもたら、右上の方の、上の方にあるのが、スーパーマゼンダと、シアニンブルーやったかな。で、右上のところにあるのが、チタニウムホワイト、シルバーホワイトを混ぜて、スタンドオイルで混ぜ合わせたもので、これ、ライブ配信でやったその後にすぐ書いているんで、よかったらそのライブ配信も見ていただければと思います。出入りの業者さんだったそうです。同僚ではなくて出入りの業者さん、ライブ配信の方もよかったら見てもらえたらと思いますけども、バントシェンナとか、ウルトラマリンブルーとか、右の方はね、何があるのかな、ピーチブラックとか、ローアンバー、カドミウムレッド、カドミウムイエロー、コバルトブルー、コバルトグリーンかな。という感じだと思います。その時にもその色の説明もしてます。それと同じ書き方してます。要は1層目っていうのはそのと全く同じような書き方をしてます。色のあれもライブ配信の方ですね。よかったら、これで使ってる色なんやなと、もうね、思います。
でとにかく混色のシーン見せたかったんで、こうやってパレットをしっかり前半特に見せていってます。とにかく混色なんですよね。で、本当になんか、ね、もう微妙な色をジュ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 と、もう作るのも早いです。僕本当に多分混色も早いので、皆さんは混色初めの頃は遅くてもいいんで、徐々にこう慣れてくると自分の思ってる色がバシッとこう作れるようになると思いますので、それでこれパレットペインティングナイフでこうグレーを一生懸命作ってってます。ローアンバーこれかなどれかなとかっていうことでやっていって、白を混ぜてしっかり混色してドン、背景にねドンと絵の具を厚く置いていきます。ダン。筆だけでいくとなかなか厚くのせれないので、しっかりとこうまず、ペインティングナイフで置いてダン。でそれをこう筆致をこうですね、今筆とかでこう筆致をシュッとしたのをこっちからガンってやってるでしょ。言ってたこと分かります？シュッとやったのをこっちがバン、こっちがシュッとやったり、シュッとやったら後ろの絵の具でダンみたいなね、そういう風にしてこう側面に入ってる絵の具と正面向いてる絵の具、こう後ろ背景なんかね、正面向いてる、正面側面で分かります？これ大体正面に近いと。でちょっとずつ斜めになってきて、こう側面に入っていって奥に回っていく。で型なんか一つでもね、でそういうところの絵の具のこう物質感を変えてあげたりしてるんですよね。こういったことも参考になるんじゃないかなと思います。あんまり一つ一つ厳密にやるわけではないですよ。やりすぎてもなんかね、堅苦しになりますので、頭で理解しすぎるっていうこともなんかこう、ね、それが結構ネガティブな方に行くことあるんですよ。これなんか面白いもんで、こう、言われた通りにやったからいいでしょとかっていう人たまにいるんですよ。いや、それはそうなんやけども、それは基本として。で、そこから自分の中のこう、解釈を持って自分で作っていって、自分の伝えたい思いとかを伝えていくわけですよね。そうやないと本当にこうね、言われたからいいでしょとかってなるんですけど、いや、そうやなくてって。で、それは基本としてあるんですけど、それでちゃんと形が出てりゃなおよしとかね、回り込んでりゃなおよしなんですけど、それでもうまいこといかない場合ってあるわけじゃないですか。ねえ、ちょっとインパスと絵の具をと厚く塗っていってます。顔のところなんかもちょっとね、正面のところに絵の具置いてったでしょ。明るいところの正面のところとかね。で、なんとなく頭にそういうの入れといたら別にいいかなと思います。そんなにガチッと入れすぎてしまうと、ここはこうやからこれはダメとか、そんなことはもうね、いいんです。わかります？なんかね。はい。ということで、カクカクして申し訳ございません。今日はね。でも多分後半の方10分ぐらいはカク病が収まると思いますので、ちょっと我慢してくださいね。カク病が今日はひどいなという感じでございます。今何秒ぐらい経過したのかな。よいしょ。7分経過。ね、絵の具をこうやってこう置いた絵の具を動かしていくということをしていってます。で、溶き油ほぼ使ってないですよ。初めの段階でこう、シャーっとこう、紫色何秒ぐらいのとこからもう出だしの段階ですけども、完成油を塗って、もうそれを使いながら描いてってます。あとはもう本当に絵の具、チューブから出した絵の具によく聞かれるんですけども、基本的には僕はもうテレピンとポピオイルだけです。基本的に、もうここ断丸も使ってないですね。たまにこうアルキド樹脂の速乾剤みたいなのも本当にいよいよやばいなっていう時使うことありますけど、基本的にもうそれで書いてます。で、じゃあテレピンいっぱいあれするんですかとか、水彩絵の具と油絵の具全く別物やと思ってください。全く別物。透明水彩特にね。別物やと思ってください。でも絵の具のチューブの中に入っている油で、もちろんこう透明水彩もアラビアゴムっていうものが入ってますけど、それを水で薄めるという希釈するっていうのがベースにあるんですね、透明水彩って。でも油絵ってもうそれで十分描けるんですよ。ヴィンセント・バン・ゴッホなんていう人はやっぱりあれはもうチューブから出したような絵の具の状態に近いものでぐーっと描いていってます。だからあの人の絵ってほぼひび割れ起きてないというふうに言われてます。これ保存修復の先生がおっしゃってたんですけど、実はこの150年ぐらいの絵描きさんの中で一番ひび割れ起きてないのゴッホちゃうかっておっしゃってた先生がおられたので、上野の大学の先生ですよ。確かそんなこと言ってた。ごめんなさい、間違えてたら夢の中で聞いたことかもしれませんけど、確かに言ってた。あ、そうなんすかって言って、だからゴッホって実はすごい使い方をしていたと。
からそのね、こんなんとこんなん混ぜてっていうことももちろんあっていいんですけども、実はチューブから出した状態っていうのが一番いい状態だということです。絵の具の顔料に対して完成油と呼ばれるものが混ざってるんですけども、それをもう最小限に控えてます。最小限。で、もうそれでしっかり練り合わせてたりしますので、それで十分固まってくれます。だからいろんなものとか混ぜたりとかすると、乾燥スピードとかが、例えば何層か絵の具をこう塗ってった時に、下の絵の具が乾燥が遅くて、ゆーっとなって、上の絵の具、でも表面触ったら乾いてるわと思ってね。例えばそれの上にちょっとテレピンとか入れた絵の具とかでベンとかって置いたりすると、テレピンというものが溶解する成分があるから下をより溶解して、でも上の方はでも乾燥が一旦はテレピンによって溶解するけども、またこれが乾きが早いとカリッとなってしまって、それで動いたりするとパキパキっとなったりするわけですよ。何言ったか分かりました。で、そういったことも起きます。僕は、別に皆さんのそれぞれでいいんですけど、そう溶き油というものでどうこうっていうことももちろんね、すごくこう絵の表現の幅って広がりますけど、悩んだり迷ったりしたらもうチューブから出した状態でも絵描けますよっていうことをちょっと頭に入れておいてください。そっちの方がいいかなというふうに思います。この辺なんか本当に僕の中ではそのライブ配信でやった時よりもなんかうまいこといったなっていう感じで、アラプリマっていうこうもう早書き的なですね、一発書き的なやつなんですけど、一発書きですよね、基本的にね。これね、絵の具とかを乾かしてからこう描いていくというわけじゃなくて、一発書き。だからすごくこう分かりやすいのはバロックの画家。バロックっていうのは歪んだ真珠って言って、真珠っていうのはね、ある程度形というのが同じようなもんなんですけど、それが歪んだ真珠。要は、それまでのマニエリズムっていうのがあるんですけど、様式美に対して、様式美は真珠としたらそれが歪んでるとかっていう意味なんですけども、バロックの絵描きさんの中で分かりやすい例として挙げられるのが本当にレンブラントと、フランス・ハルスっていう本当に両極に僕いるような感じがするので、フランス・ハルスもすごい、かっこいいなと思いますし、今日はね、だからフランス・ハルスからですね、レンブラントへっていう感じかもしれませんね。今、アラプリマという。マネとかもそうですね。一発でダダダダダ描いていくとかね。ベラスケスも構造使ってますけど、結構アラプリマ的なところがあって、そういうところが印象派とかに後々影響を与えていくんですよ。ベラスケス。拡大してみたりとかすると、ベラスケスの筆致とかぐちゃぐちゃとかしてて、俺これ何描いてんのとかっていう感じがするんですけど、引きで見たら、うわ、ドレスやんけ、みたいな。マルゲリータ夫人のドレスやんけ、夫人ちゃうな。マルゲリータ王女のドレスやんけみたいな感じとかっていうのとかにそういうね、サテンっていうんだっけ、テカッとしてるやつ、ああいう質感みたいな感じが描けたりとかするとか、これ一層目がぼちぼち終わろうかなと思ってます。こんな感じで1時間でした。ライブ配信も1時間ぐらいでちょうどやったんですけども、そういった感じで、1時間ぐらいでザザザザと描いてた。これはこれで僕絶対いいと思って、そういう作品を描かれる方いてもいいし、で構造を作って描くという人にはまたここから後半とか、逆に今まではそういう構造とか意識してこなかったっていう人にとっても後半の部分っていうのも参考になるんじゃないかなというふうに思ったりします。この辺での絵の具を置いて周りの絵の具とか溶け合わせたりとかしながらですね、微妙な調子とかを作っていってるわけですね。反射光とかを描いたりですねしていってます。レンブラント調に描いていくとなると、やっぱりインパストって言って絵の具の厚みみたいなのが必要になってきます。このインパスト、絵の具ダンとあって、それぞれの筆致を生かして描いていくというのがすごく必要になってきますので、皆様そういったところも参考にされてみてください。スウェーデンの方なのかな、このモデルさんはですね。で本当にその辺という絵の具の使い方みたいなのはやっぱり頃の使い方ってもうやっぱりすごいなと。どの絵描きさんがというと本当にいろいろいますもんね。例えばオランダのバロック期のね、スーテンっていう絵描きさんが、ヤン・スーテンっていう絵描きさんがいて、それとのフェルメールの比較なんかも面白いかもしれませんしね。この辺はちょっと目のとことか細かいところを描いていっております。そういう絵の見方とかも皆さん変わってきたんじゃないかなというふうに思います。だから例えば鹿子木武四郎でよかったっけ、靴屋のじじいって
ごめんなさい。原田直次郎です。原田直次郎の靴屋のじじいっていう、靴屋のおじいちゃんっていう作品があるんです。重要文化財だと思いますけども、あれがまたかっこいいんですよ。あれがめちゃくちゃかっこいいんですよ。あれはアラプリマやと思いますけどね。めちゃくちゃかっこいい。あとは、代表的なところで言うと、やっぱり高橋由一の鮭でしょうね。アラプリマ。高橋由一っていうのはやっぱりまだその絵の具の乾燥性みたいなものが、なく、うるさいのキスが。という感じで、高橋由一の鮭とかのディテールとかを見ると、ジュベベベってなってたりするわけですよ。かっこいいですよ。で、そのかっこよさみたいなのとかっていうのをこう、ちょっと皆さんね、ちょっとここのとこ長すぎたかな。少し一層目がちょっと長すぎたかな。ようやく1日目終了しました。すいませんでした。ようやくでございました。そして2層目。いや、この段階でもいいと思うんですけど、これを間5日間空けました。土曜、5日間かな ?5 日間かな ?5 日間が空けたかな。で、今、こう、グレージングというのをしています。まあ、バントシェンナトランスオキサイドレッド、バントシェンナとかね、だけでいこうかと思ったんですけど、ちょっとちゃうなと思ったんで、少し紫を入れて、指ですり込むとこうやってこう、ボコボコボコと絵の具がですね、凹凸の中に入っていって、要は芝とかあっても、わかりやすい例えになるかもしれませんけどね、こう芝とかあっても光真正面からドンと当てたらこう芝ってある程度ペッてなったり、こっち側からとかこっち側からとか光当てたら芝とかバンと飛ぶじゃないですか。下からとか下からとかね。そうすると飛ぶじゃないですか。でも片方からだけ当てたりするとこうね、芝と絵の具のボコボコは違うんですけどやるとこうそこの中に影が落ちたりするから強調されるんですよ。速攻写真って言って修復なんかの際に速攻写真で横からの光の写真とか撮るんですよ。でそこの絵の具の凹凸みたいなのを見るためにっていうことでこうそれで指ですり込むとその中に入ってるからよりこうですね、で絵の具の厚みみたいなのがより強調されたりとかするとかですねっていうことでグレージングをしました。若干カメラのあれが暗いく映ってるのかな、すみませんこれね。でこう全体をこういう風にこうグレーズ、パレットはちょっと先ほどのパレットと若干違います。申し訳ございません。日頃これ使ってるパレットの余ってた絵の具を使ってやったんで申し訳ございません。ちょっと白がペッとついちゃったんでですね、これ拭き取ったりしますけども、グレーズというこれティッシュです。ティッシュで拭き取ってます。そしてまた指ですり込む。そうするとボコボコに入っていくんですよ。最終的にはこれ僕2日でやってるんで、もう一層やった方がかっこよくなります。薄く最後薄くで、明るいところ一回塗ってより明るいところを描いていくんですよ。よりで本当に最後にってグレーズをしたりとか、それはこうなんか伝統的に見るとニスとかかかってる色がこう昔の絵とかでそれがちょっと焼けて、でそれがなんかグレーズ的な効果になっててより深みを増しているということがあるんですね。昔の絵とか300年400年前とかの絵とか保存とか修復とか出すとえらい色が明るくなってとかっていうことよくありますよね。あれニスが焼けてしまってるんですよ。で何でも焼けたりするじゃないですか。本とかでも焼けたりとかしますよね。で焼けたりしてでニス剥がした元来の色っていうのはあんな感じやという感じやけど、いやなんか修復する前のが良かったっていう人結構言い張ると思うんですけど、作家はやっぱりそういうこう修復前に戻してもらえるのは嬉しいんちゃうかなと。元来の色に近いですね。で今こういうの耳とかも後ろまでビャーって赤が入ってたりするじゃないですか。でちょっと一回グレーズした後にちょっと白とかちょっと不透明の絵の具とかを入れながらスカンブルっていうような感じで少しこう透明感で描いたとこと半透明みたいなとことっていう感じで今そういう風にやってってます。言ってることわかる？難しいごめんねなんかねもう分かるでしょ、分かると思うんですけどね、もう初めて見たとかね、あんまりこう経験ない人にとってはもう何を言うとんねんこのおっさんって感じでしょ。でも慣れてくるじゃないですか。中1の初めの時って小学校6年生から比べたら勉強ってめっちゃ難しくなったけど1ヶ月もすれば大体慣れてきたでしょ。そんなもんですよ。例えが違う？はいすみませんそんなもんですよね。初めの頃はねなんかこうこれちょっとようわからんわって思ってたものが後々にこう美味しく感じる。辛いもんとかでも初め辛いと思ったけど今ではもう大辛でも食べれますせとかちょっと違うな。例えが難しいよね。初めの頃にね赤貝食うたらなんじゃこらと思ったけど大人になると赤貝うまいでちょっと違う。なんか方法ないかな。
なんかペペロンチーノとかで食べるんやったら、やっぱなんかこうもう少しこうね、ボンゴレとかなんかいろんな、でも年取ってくる、違う。難しい例えがね。そんなもんです。ちょっとずつ慣れていくようなもんですよ。はい。何の話をしとんねんっていう感じかもしれませんけど、その慣れてくるってことは大事です。本当にこうね。まあ、部活とかなんかね、中学、高校とか初め運動部とか入ったら、先輩すげえと思ったけど、やっぱね、1ヶ月ぐらいすれば慣れてはきますよね。追いつけるかどうかは別ですよ。ね、そういうもんですよね。で、絵の具をこうまたブッと乗せて、インパストって言ってね、少しこう初めの頃はドバーッと塗ったけど、今ちっちゃく塗ってるでしょ。ね。で、それでよりこう、より明るい中のより明るいところ、より明るいところ、より明るいところ。これ3層でも4層でも5層でもやればいいんですよ。っていう風にやっていったりです。そうすると暗いところはどんどん暗くこうグレーズが重なっていきますよね。で、レンブラントってそうやって描いていってます。どうしてもですね、そうなるとこうキアロスクーロっていうこう明暗法っていう意味なんですけど、それがどんどん強くなっていきはするんですけども、キアロスクーロという方法でございます。もうこの辺になってくると、ね、初めのこう一層で書いてあるものとまた違う、表情。どちらがいいとか悪いとかっていう問題ではございませんよ。皆さんね。どちらがいいとか悪いとかではなくて、こういった方法で書いていって、ですね、この辺ちょっとパレットで混ぜてるところもお見せしていっております。髪の毛シュシュシューとね、書いていきました。という感じでございます。まあ、コミュニティ欄の方に、写真載せてあるかなと思いますのでですね、これはぜひチャレンジしてほしいななんて思います。できそうでしょ？間5日間我慢できるかっていうところもあります。できそうでしょ？これ、ビャーとかね、正面とかね、で、グレーズとかね、これを2層3層やって、もうこれで皆さんできへんかったら、お茶も教えることないで、もう本当にっていう感じでございますので、皆様も早く追いついてください。おじさんどんどん先を走っていきますので、皆さん、まあそれがね、僕あんまり好きじゃないんですけど、先生と呼ばれてしまうゆえんなのかも、僕も呼ばれるの嫌ですよ。おっちゃんでいいですよ。という感じで、ちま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 書いていきながら、かっこいい段階で終わらそうと思いました。今回は写実的に。うわー、ね、写実的って思われるよりはどちらかというと、絵の具のブラッシュストロークとかを残しつつ、透明感、半透明感とかっていうのを活かしつつ、描いたという作品でございました。ぜひぜひ皆さんね、コメントしたことないという人もね、恥ずかしがらず、ぜひコメントください。チャンネル登録してないでこっそり見るんやったら、ぜひチャンネル登録してください。別にこうね、何かが私変わるわけじゃないですけど、励みになります。大丈夫ですね。励みになりますのでね、そんなんよろしくお願いいたします。ということで、本日もご視聴ありがとうございました。最後の方、この辺はね、ちょっと微妙な、絵の具を置きながら、深みを出しながら、こういう反射光、向こうから映ってる反射光とかも意識しながら、立体感とか意識しながら、レンブラントにしてはちょっと明るめの絵になったからと、もう本当もう一層グレーズをね、して終わってもいいかななんて思ったりとかして、この辺もまだ、ブラッシュストローク筆のね、ストロークとかを残して描いていきました。もしリクエストね、こんなんやってとかっていうのがあったら、今んとこリクエストまだ答えれてないのが、テンペラと、木炭のデッサン。木炭のデッサンな。汚れるんやな、木炭の。木炭高いしな。ちっちゃく切って何かを描く。こういう人の顔描くやったらできるかもしらんね。ちょっと頭に入れておきます。そういうリクエストあったらぜひぜひしてください。コメントして、こんな動画ありますよとかっていう風にね、冷たい対応されるかもしれませんが、お許しください。ということで、ご視聴ありがとうございました。よかったら最後までご覧いただければと思います。では、OK、終了。ご視聴ありがとうございました。締め切り前バタバタしております。こちらの作品どうだったですか？まあ本当にひなさんありがとうございました。非常にいろいろなことを実験に、皆様のためにも実験にもなりますので、写真すごく助かっております。まだまだ何パターンかいろんなパターンの絵を描いていきたいなと、水彩であるとか、アクリルであるとか、デッサンやりましたけども、
描いていきたいと思いますので、これからも楽しみに待っていてください。それでは、またの。チャンネル登録よろしくね。バイバイ。バイバイプリー。